今回の動画は漢字の読みクイズ2級編です。表示される漢字の読みを5秒以内にお答えください。問題は全部で20問です。それではクイズスタートです。この漢字何と読むでしょう。正解は刹那、瞬間、極めて短い時間。この漢字何と読むでしょう。正解は疎遠、文通などの連絡が絶えて親密さに欠けること。この漢字何と読むでしょう。正解は巣窟、盗賊、悪党などが住んでいる場所、隠れ家のこと。この漢字、何と読むでしょう。正解は、はっぴ。もともとは職人が着ていた日本の伝統衣装、祭りの際に着用。この漢字、何と読むでしょう。正解は貿易、伝染病を予防し、またその侵入を防ぐこと。この漢字、何と読むでしょう。正解は甚大、程度が極めて大きいこと。この漢字、何と読むでしょう。正解は頻発、何度も起こること。この漢字、何と読むでしょう。正解は翻弄、思いのままに相手をもてあそぶこと。この漢字、何と読むでしょう。正解は一周、問題にもせず跳ねのけること。この漢字、何と読むでしょう。正解は哀歌、悲しみの心を述べた歌。この漢字、何と読むでしょう。正解は罷免、職を辞めさせること、免職。この漢字、何と読むでしょう。
正解は省略。原文の一部を抜き出して翻訳すること。この漢字、何と読むでしょう？正解は山麓。山地と平地の境目あたりのこと。山裾。この漢字、何と読むでしょう？正解は語彙。人やある国が持っている単語の総体、用語集。この漢字、何と読むでしょう？正解は畏怖。恐れ、おののくこと。この漢字、何と読むでしょう？正解は旺盛。活力や意欲がとても盛んな様子。この漢字、何と読むでしょう？正解は感激。空間的、時間的隙間。この漢字、何と読むでしょう？正解は出欄。弟子が先生よりも優れているという評判、名誉。師に勝ること。この漢字、何と読むでしょう？正解は愚弄。小馬鹿にして、からかうこと。この漢字、何と読むでしょう？正解は蓋然。多分そうであろう、と考えられること。今回のクイズ動画は以上となります。ここでは間違い探しなど様々なクイズをご紹介しています。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。